はい、皆さん、こんにちは。今回はこちらのミニオクベアリングオイル、12月11日に発売された新アイテムですね。こちらを入手しましたので、ご紹介していきたいと思います。このベアリングオイル、すごい気になっていたんですよ。っていうよりね、僕はね、個人的にね、めちゃくちゃありがたいアイテムだったんですよ。ちょいちょいね、ベアリングオイル使うことがあるんですよ。ただ僕が使っているベアリングオイル、まあまあ手に入りにくいのが多くて、初心者の方だったり、ビギナーさん、いや、いきなしそういうのね、ちょっとハードル高いわって思われちゃうんじゃないのかなって思っていて、気軽に使える、そして手に入りやすいベアリングオイル。これがあったら動画でも、なんていうのかな、このもどかしさっていうんですか、そういうのがなくなって、ただ問題は、こいつが本当に使えるものなのかというところですよね。その辺を今回見ていきたいと思います。中身の方はこんな感じで、ベアリングオイル本体と、この台紙、これがね、説明書になっていました。表面はこんな感じで、内容量が 5ml。これがね、どれぐらいの量かわからなかったんですが、大きさはね、人差し指ぐらい。思ったよりね、ちっちゃいなっていう。オイルの量もこんな感じ。ちょっと今傾いてるんで分かりづらいと思うんですが、他のね、ベアリングオイル、もうちょっと量入ってるような感じがするので、値段考えると、480円。ただね、ちょっとね、安く売ってることがほとんどだと思うので、その辺考えると、ありっちゃありなコストパフォーマンスの良さになってくるんじゃないのかなと思うんですよね。この辺はね、まあ、しょうがないところだと思うんですよね。ただそんなにね、すぐにベアリングオイルなくなるっていうことはないので、これぐらいあればね、結構持つと思うんですよ。あとね、ボトルがちっちゃいので、持ち運びには便利ですよね。それで、この説明書の方には、まずはね、こんな感じ、裏側。という説明だったり、という使い方、あとはね、使用上の注意だったりとか、そんなことがね、書かれています。結構ね、しっかりね、注意点もつけすぎるとオイルでコースが汚れてしまうとかね、あとね、金属同士の潤滑にご使用ください。まあ、そんな感じのね、注意書きが書かれています。初めて使う場合はね、しっかり読んでいた方がいいかなと思います。次はね、ベアリングオイル見ていきたいと思います。まずはね、このパッケージ結構かっこいいですよね。黒にシルバーのこの感じ。これね、結構好きですよね。なんかね、使い終わっても中身交換してこのボトル使いたいですよね。開けてみると、もう先端が先細りになっているので、このままね、使えるような感じになっています。ちょっと指に垂らしてみると、こんな感じ。なんかね、匂いはね、オイルっぽい匂いがしますね。サラサラ系というよりは、ちょっと粘度が高い感じのオイルかなと思います。このボトルのところから見てみても、ちょっとねっとりした動きなんで、僕がよく使っているゆとりレーシングさんのオイルはもうね、こんな感じ。これと比べてみても、わかります？ちょっとわかりづらくて申し訳ないんですけど、少しねっとりしてますよね。この粘度の高さがまあどう影響するかってところだと思うんですが、粘度が高いとやっぱりベアリングの抵抗にはなりやすいかなと思うんですよ。ただ油切れ、油膜切れっていうのは少なくなる。長持ちの方はしそうですよね。はい、ということでね、ちょっと前置きの方が長くなってしまったんですが、使ってみたいと思います。これ、現状、内圧抜きしたローラーになっています。周りはね、結構スムーズ。ベアリングの方は使っていたものなんで、新しく脱脂したものを使ってオイルを入れる前、そしてこのタミヤのベアリングオイルを入れた時というのを見ていきたいと思います。はい、ベアリングの交換が終わりました。こんな感じですね。軽く回しても結構
回ります。はい、こんな感じですね。この状態から、ベアリングオイル入れたら周りの方は多少悪くはなると思うんですが、この辺どう変わるのかちょっとね見てみたいと思います。こちらの方は手元を少しアップさせて、これを一滴垂らすんじゃなくて沿わしてこんな感じでいいのかな。裏面もやっておきたいと思います。こんな感じで一回オイルをねなじませるのにくるくる回していきたいと思います。そろそろ馴染んだかなと思うので軽く回してみたいと思います。こんな感じですね。やっぱり周りの方はオイルが入る前の方が良かったんですが、僕ね割かし悪くないんじゃないのかなと思うんですよね。回した感覚すごいね滑らかなんですよ。ここのねゴリゴリ感とかも、ベアリングが新品だからっていうのもあるんですがほぼないです。すごいなんかね滑らか。この止まり方とかもねいい感じじゃないですかね。こんな感じ、静かに止まる感じ。このベアリングオイル結構僕はねいいと思うんですよね。確かに脱脂した直後よりもこのベアリングオイルの粘度の高さが抵抗になって周りが悪くなるといったことはあるんですが、何よりこのスムーズさ、ちょっと動画では伝わりにくくて申し訳ないんですが、この辺はね気になった方一度使ってみてもいいと思うんですよね。多分なんですけれども粘度が高いのでオイル自体も長持ちすると思うんですよね。この辺は実際に使ってみてどんな感じなんだろうってところなんですが、ミニ四駆を始めたばっかりの方だったりビギナーさん、僕はね全然これでありだと思います。もちろん他にもいろんなベアリングオイル出ていますので気になったものがあればそちらでも構わないんですが、まず1本目に買うってなったら入手性、価格、性能どれもいい感じなので1本持っといても損はないと思います。今回はこんな感じで終わりにしたいと思います。いや皆さんにねおすすめできるベアリングオイル、なんかねこの胸の突っかかりがね取れたような気がします。いやねいいと思いますよ普通にこれ。これがねすごい爆発的に売れて市場からなくなるっていう可能性はなきにしもあらずなので、気になった方はとりあえずね早めに購入していただけたらなと思います。多分ね大丈夫だと思うんですがね、何があるのかわからないのがミニ四駆の世界なので、気になっている方本当にね早めに購入していただければなと思います。それでは最後まで見ていただきありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、そしてチャンネル登録もしていただけたらありがたいなと思います。